こんにちは、すみやです。今日は望遠鏡の話ではなくて、夏の天体観測の最大の敵、蚊対策です。夏の天体観測の最大の敵は何だと思いますか？私は蚊ですね。蚊と戦う上でどうしても必要なグッズを今日は紹介したいと思います。私が普段使っているのは、皆さんご存知の蚊取り線香ですね。で、蚊取り線香をマッチでつけてもいいんですが、こういうボタン式のライターがあると非常に便利ですね。それから蚊取り線香煙よという人にはこれがいいですね。アースノーマット、アースオスだけノーマットプロプレミアム200日分って書いてます。これをね、押すと、こういう風に薬剤が出てきて蚊を寄せ付けないというか退治してくれるという代物ですね。で、これは実は部屋の中でも使えるタイプになっているので、そんなに小さな子供でもあまり害がないのではないかなという風に思います。これ最強ですね。はい。それから刺されたら、これですね。金柑。もちろんこれ以外にも無比とかいろいろありますが、やはり一番速攻性があるのは金柑かなと。かゆみ、肩こりにも効くんだ。はい。金柑を私は使っています。それから、蚊と共存するためのグッズを買ってきました。それがこれです。鬼ヤンマですね。鬼ヤンマの形をした蚊を寄せ付けないグッズだそうです。星空ライブで、工事用のこのぐるぐる巻きのロープをつけとくと蚊が寄ってこないという話があったので、それに似たようなものがあるのかなと思ってホームセンター回っていたら、なんと鬼ヤンマの蚊寄せ付けないタイプのイミテーションが置いてありました。これを買いましたね。で、これクリップもついてるので、こういうとこに挟んどけますね。はい。胸に挟んどくとか、それから紐もついてるので、こういうところに引っ掛けて使うこともできますね。はい。クリップだけじゃなくて、針もついてますね。引っ掛けるタイプの針のクリップもついていますので、いろんなところにね、つけられると。ポケットがなくてもこれで付けられるということですね。なかなかうまくできてますね。鬼ヤンマ。蚊の最大の天敵なんでしょうかね。はい。こんな風に吊り下げて使えると。これ山登りにもいいかもしれませんね。山で蚊だけじゃなくてアブとかブヨとかね。キャンプなんかでもね、よく私も刺されたことありますが、釧路川の上流でカヌーをやってた時にめちゃくちゃたくさんのブヨが襲ってきて、防水用のカッパ着ててもね、その上から刺してくるんですね。驚きましたが、そんな時に使えるんじゃないかと。アウトドア一般で使えそうな鬼ヤンマグッズ。ただ夜中にこれが使えるのか、蚊がね、夜でもこの鬼ヤンマを認識してくれるかどうかはまだ実証実験できてませんので、昼間はね、有効かもしれませんね。はい。それからここにですね、蚊取り線香を乗せる台があるんですけれども、これが上が取れて、ここに蚊取り線香を刺すんですね。それでこういうふうに乗せるという簡単なものなんですが、床に置くとね、蚊取り線香を蹴飛ばして危ないので、こういうところに引っ掛けると。この椅子また役に立ちましたね。はい。天体観測用の椅子ですけれども、ここにちょうど横バーがあるので、そこに S 字フックでくっつけるといいかなというふうに思っています。今日も暑いですが、皆さん、蚊に負けずに、暑さに負けずに天体観測を楽しみましょう。本日の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。さようなら。
えい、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 えいと。えいと。